やればわかる、めっちゃ効いてる。分厚い体もここまで変わった。猫背撃退インナーマッスルトレ。呼吸が浅くて疲れやすい。気づくと背中が丸まってうつむいてる。朝のスキンケア中隙間時間で綺麗な姿勢に一歩踏み出そう。肘は90度、脇を締めて手のひらは上。片手で肩が丸まらないように軽く押さえてね。親指を外側に開くように肩の付け根から腕を外側へねじるよ。肩が前に出ないように肩甲骨もしっかり寄せる。左右それぞれ20回。注意点はキャプションにまとめてよ。脇の下から肩甲骨の横にかけてじわじわ効いてくる。インナーマッスルトレだから後半の方がきつい。これだけで肩が開くから呼吸がしやすくなる。肩の位置が整うと自然と背筋がまっすぐ伸びる。猫背解消するだけで一日中疲れ知らずで過ごせるよ。